アメリカ最古のモーターサイクルブランドインディアンモーターサイクル、日本で一番新しくて詳しい情報をお届けしておりますインディアンモーターサイクルマニア V 型エンジン大好き西尾です。今回は2025年の春にモーターサイクルショーで展示が始まりまして、非常に今年のインディアンモーターサイクルで注目を浴びておりますスカウト60ボバの原車が見られるということで、ノース大阪インディアンモーターサイクルさんにお邪魔しております。アメリカンのバイクで気になってるっていう方はもちろんなんですけど、意外とモーターサイクルショーでもインディアン知らなかったけどこのバイクでインディアンを知ったよみたいな人が結構いらっしゃったので、バイク探しの参考になればと思いますので、早速実車詳しくご紹介していきます。ではノース大阪インディアンモーターサイクルさんに入った原車詳しくご紹介させていただきます。まずスカウト60ボバなんですけれど、60っていうのがエンジンの排気量60キュービックインチイコール 999cc ということで、インディアンスカウトのモデルの中では一番排気量を抑えたモデルになっています。では早速車両細かいところ紹介していきたいと思います。こちらフロント周り、デザイン的には兄貴分のスカウトと同じ LED のヘッドライトに LED のウィンカーついてまして、フロントタイヤ足回りは16インチのホイールなんですが、こんな感じで5本スポークのブラックアウトされたホイールがついております。スタイル的にもね、非常にボバーにマッチしててかっこいいかなと思います。ブレーキちょっと反対側なんですけど、2ポットのアキシャルマウントのブレーキキャリパー、オーソドックスな成立フォークという感じで、フロント周りシルエット的には王道のクルーザースタイルかなと。そこに随所にホイールデザインやったり透過類 LED やったりで、ちょっと新しさカスタマイズ感追加されているような印象を受けます。続いてこちらエンジン周り、新型スピードプラスというエンジンの 999cc 5速ミッションになっています。エンジン丸ごとブラックアウトされてまして、スタイル的にもうマフラーからクランクケースから真っ黒という感じで、非常に精悍なイメージ。あとはこの辺もね、ギュギュッとデザインが濃縮されている感じで、とてもねかっこいいと思います。スカウト60ボバーは最初からミッドコントロールキットになっていますので、足つきの良さと比例して足の置く位置も非常にコントロールしやすくて、エントリーユーザーさんでも乗りやすい1台かなというような仕上がりになってます。そしてこちらですね、新型スカウトの動画でも詳しくお話ししてるんですけど、この曲線を描くフレーム、これね、今のインディアンが初代スカウトを最大限リスペクトして再構築したスカウトとはこういうものっていうシルエット、しっかり弟分の60でも再現されてまして、非常にかっこいいです。こういうところね、弟分のモデルやからっちゅうて大事なところは変えない、いいと思います。続いてこの辺サイドカバーに見せかけて、実はフレームです。アルミフレーム。このフレームの曲線を描いてなだらかに着地するリアサスペンションの取り付けね、いいと思います。インディアンらしい、今のインディアンのものづくりバッチリ表現できてます。シングルシート、こちらは厚みはありつつちょっと腰を持たせるタイプのシングルシートがついてまして、ライディングポジション非常に楽です。ここの腰を持たせる背もたれの部分もいい感じです。私西尾的にモーターサイクルショーで見た時から思ってたんですけど、このリアフェンダーの質感と造形、これがねめちゃくちゃカスタム感あふれててすっごいかっこいいなと思ったんですけど、これねデザインが入ってるリアフェンダーに見せかけて、実はねフレームなんですね。アルミフレームです。なのでフロント周りのパイプ状のフレームからこことここアルミ製のフレームになってまして、わざわざスカウト60ボバー用にデザインしたリアフェンダーなんやと思ってたら、メーカーさんに聞くとね、60ボバーは極限までシンプルにするために通常のスカウトシリーズのリアフェンダーを外してありますと言われました。なので逆に言うとスカウトシリーズだとこのフレームの上から色がついたフェンダーがはまってるという形なんですけど、逆にね
外してここにデザイン入ってるってすごくないですか？外しても見せられるようなフレームを作ってるインディアンってすげえなと思いました。あとね、個人的にここ見てほしいなっていうのがこのウインカーステーなんですけど、これね金属でできてます。金属でできててウインカーが接続されてて、中は空洞で配線が通ってるんですけど、こういうところにコストをかけるメーカーさんってあんましないんで、この辺もねインディアンがやりたいものづくりにコストはかけるよと、その辺のインディアンモーターサイクルのものづくりのポリシーも感じさせるこのリアフェンダーとリアウインカー、いいと思います。では私西尾的にバイクで重要視しているまたがった時に自分に見えるポイント、このコックピット周辺お伝えしていきます。まずね、メーター、シンプルなアナログメーターで、真ん中には液晶表示で車両情報が表示されるようなスタイルになってます。あと両サイドのスイッチボックスも非常にコンパクトかつシンプルにまとめられてまして、このね右側アクセル側なんですけど、これね電スロなんでここにアクセルのセンサーの類がいるんですけど、グリップとこことこのスイッチボックスの関係性がね綺麗にまとまってないメーカーが多いので、ここもね非常にすっきり綺麗にまとまっててかっこいいなと思いました。シンプルにキルスイッチとセルのスターター、いいと思います。左側こちらちょっとね上の方に空白になってるんですが、スカウトシリーズクルーズコントロールがついているモデルたちもいてまして、そちらと共通のスイッチボックスなんですが、ここね後から増設したりすることもできるので、これは一番シンプルなグレードということで一番スッキリした形に収まってるかなと思いました。あとはね、なんといってもこのタンクですよ。このタンクのデザイン、前がちょっと角張っているような、でも全体的に流線形で流れるような力強さ、いいと思います。弟分のモデルなんですが、ここもしっかりインディアンのロゴが入ってまして、こういうところもねしっかり60のユーザーさんにもインディアン乗ってる所有感アピールしてくれるポイントなんちゃうかなと思います。かっこいい。ではスカウト60ボバー、気になる足つきとライディングポジションご紹介していきます。失礼します。よし、これベブル250より5センチシート高が低いっていうことで起こしてみます。よし、おう、軽い。車体はね240キロちょっとあるんですけど、インディアンのバイクどれもそうなんですが引き起こしめちゃくちゃ軽いです。私身長165センチなんですけど、両足かかとまでべったり、膝ゆったり、車体も軽いんで全く怖くないです。これで約 1000cc のバイクとはいいのではないでしょうか。ライディングポジションこんな感じ、ミッドコントロールになってるんですけど、この辺じゃなくてちょっと前に出てる感じなんで程よい。シートが低い分あまりに後ろやとちょっと逆にここが窮屈なので、非常にいいシートからステップの位置なんかなと思います。信号待ちだとこんな感じ、全く不安なく足ベッタベタです。スカウトボバー、特に先代モデルのスカウトボバーとかだとフォワードコントロールでハンドルが結構低くて前やった感じやったので、割とこう前傾姿勢きつかったんですけど、ボバー60ねハンドルがいい感じで絞ってあって幅も割と詰めてある印象なんで、めっちゃまたがりやすいです。これはいい。私より小柄な方でもこのままでも全然乗れちゃう、そんなとてもいい印象、いいと思います。ではスカウト60ボバーエンジンかけてサウンドチェックしていきます。よし、これね太めのサイレンサー、これからめっちゃぶっとい音出てます。水冷のエンジンなんでアクセルの
浮き上がり非常にいいんですけど、モリモリっとこうパワーが出てくるような、こんな力強いエンジンの浮き上がるフィーリング。あとはね、1250のスカウトと比べると、このエンジンの周辺の駆動する音、メカノイズっていうのが非常に小さくて、なんかね、こっちのぶっとい音がメインで聞こえてくるようなイメージ。いいと思います。スポーティーすぎずクルーザーらしいというか、非常に力強いサウンドやなと、そんな印象を受けました。1250のエンジンは割と吹き上がりがもうちょっとリニアな感じで、わりかしスポーティーな雰囲気っていうのを感じさせてくれる、そんなエンジンのサウンドやったんですけど、60ボバはなかなかどうして、見た目通りちょっと骨太なアメ車っていう感じのサウンドがしていいと思います。今回ご紹介したスカウト60シリーズなんですけれども、ボバータイプとクラシックタイプと、それの兄貴分にあたる 1250cc モデルのスカウトシリーズ、非常に多彩なラインナップが用意されております。ネオクラシックという枠でバイク選びしていただく際に、ぜひこの60シリーズおよび新型スカウトシリーズ候補に入れていただくともっと面白いかなと思いますので、ぜひ概要欄もチェックしてみてください。このチャンネルではインディアンモーターサイクルの日本で一番新しくて詳しい情報をお届けしております。チャンネル登録、高評価、あとはこんなトピック取り扱ってほしいなどあれば、ぜひコメント欄で教えてください。ではまた次の動画でお会いしましょう。